こんばんは。今日は5月13日、もうすぐ14日にリトアニアになるところなんですけども、今日は今朝ですね、大相撲力士の、勝負師さんという方がコロナ感染をされて肺炎のためお亡くなりになったっていうめちゃくちゃびっくりするニュースが入っていました。でも本当それに関しては残念だなっていうところと、びっくりしたなっていうのが、感想で、それに関してね、僕からもうそれ以上言うことはないんですけども、本当に、残念だなっていうところなんです。で、ちょっと今回はそのことじゃなくて、お相撲さんの糖尿病にかかっている方が多いってことについて、ちょっとお話しようかなと思ってます。これは皆さんね、本当相撲好きな方だったら、誰もそうだしこれもそうだしとかっていうのをよく聞かれると思うんですけど、糖尿病にかかっている方ってめちゃくちゃ多いと思うんですよね。なんかもう本当持病というか、本当にほとんどの人がそうなんじゃないのかと。でももうそれにかかってない人の方が少ないんじゃないのかっていうぐらいの気持ちになるぐらい糖尿病になってる人多いと思うんですね。で、僕ね、やっぱそれって今回のこのコロナのことがある前からお相撲さんのその健康状態っていうのに対してすごい疑問があって、確かにその勝負をするために相撲をするためには体を大きくしなきゃいけなかったりとか、体重を増やさなきゃいけないっていうことはあると思うんですよね。見てても聞いててもそういうことはあると思うんですけど、僕やっぱそれはもうちょっとこれから直していく方向に変えていった方がいいんじゃないのかなっていうふうに思います。とはいっても現状ね、その糖尿病を抱えている力士さんもいらっしゃると思うんですけど、もうこれから新しく相撲界に入ってくる方っていうのに関しては、もうそういう病気にならないような体作りだったりとか、それを越してまで体を作るっていうことはやめていく方向にした方がいいんじゃないのかなっていうふうに思いました。相撲を僕らは好きで見てるんですけど、撮ってる方にしてみると、それぞれだと思いますけど、やっぱりその体を悪くしてまでそういう相撲を取るってことに対して僕はそんなに応援してないですし、やっぱり健康でいてほしいですし、できればもちろん勝負なんで、その怪我をしたりとか、その時にはその病気をしても出たいっていう気持ちがあるのはそれは当然だと思うんですけど、それを運営する側、協会だったりとか、部屋のトレーナーだったりとか、親方もそうなんですけども、そういう方っていうのは基本的にやっぱりそこに所属している人の健康管理っていうのをしっかりとする役割っていうのがあると思います。だから、昔はそうだったかもしれないし、これまでもそうだったかもしれないけど、今回のこのコロナにあったからっていうことじゃなくて、そもそもやっぱりお相撲さんって引退した後の寿命が短いってことだったりとか、長生きできないっていうのはこれまでの、前例から見てもそういう傾向があるっていうのはほぼ明らかだと思うんですね。これはしっかりと一人一人統計取ったわけじゃないんですけども、一般的にその現役を退いた後の生活習慣だったりとか食生活っていうのにもかなり問題があるのは、おおよそ予想がつくかなっていうふうに思っています。なので、もうこれちょっと極端な言い方すると、強くなるために体を悪くするっていうのはもうある意味薬物に近いものがあると思います、僕はね。もちろんそれをその体を大きくしてない人で健康な人よりも、体を大きくして糖尿病になってる人の方が強いっていうことは現状あるかもしれないんだけど、それでも僕は大相撲を運営する協会、もしくはそれを弟子をね指導する親方、それからお相撲さんを応援してるファンの立場から見ても、現場で戦ってるお相撲さんの体が健康じゃなくなるってことに関しては、やっぱりそれは否定すべきことだと僕は思いました。なんで、これからね、お相撲さんなんで体を大きくしなきゃいけないとか、その強くなるためには体が大きい方が有利だっていうことは、それはもうもちろんこれまでの通りそうだと思うんだけど、やっぱりこれからのお相撲さんっていうのは体を悪くせずに、その中で誰が強いのかってことをその競い合えるような、そういう相撲に変わっていくべきタイミングなんじゃないのかなと、今回のその勝負師さんに関してはめちゃくちゃ残念なことなんですけど、そういったことから少しでもね、その改善していくっていうことが、今回その一つね、学べることなんじゃないのかなっていうふうに感じました。これ糖尿病に限ったことじゃなくて、生活習慣病、それからさっきも言ったみたいに引退した後の食生活の改善とかっていうのも含めて、
そこに従事しているお相撲さんの健康管理っていうのを真剣に考えるタイミングなんじゃないかなっていうふうに思っています。はい、まああんまりね、まあ、今日のニュースに関して動画にするのはそんなに気が進まないことなんですけど、まあ、でもやっぱりその残された方っていうかね、その今現状現役でやってらっしゃる力士さん、それから引退した力士さんも含めて、そのお相撲を取ったことによって体にね健康じゃない部分が生まれてしまってるんだとしたら、それは少しでも改善していくところなんじゃないのかなっていうふうに思うので、まあ、みんながねそういう状態の時に自分一人だけ健康だけのことを気をつけて相撲を取るっていうのも難しいとは思うんだけど、これは全体の意識として健康な状態を保ったまま強い力士になるっていうのを目指してもらいたいなというふうに思いました。まあ、また皆さんね、それぞれ、まあ、今回のコロナ感染のことに限らずですね、お相撲さん その健康管理、その持病といわれる糖尿病、その辺のことについてどういうふうに思われているかということを、よかったら聞かせてもらえたら嬉しいかなと思っています。はい、という森本もね、最近ダイエットしてるんですけども、5月の上旬からスタートして、今日またね81キロちょっとぐらいに戻ってましたけど、まあ、この後ちょっとその動画をつけるかどうか分かりませんが、まあ、自分自身も健康管理には気をつけていきたいと思っていますし、まあ、自分の好きな大相撲が、やってらっしゃる力士さんがね、これからも健康で面白い相撲を見せてくれるような状態が続いていけばいいと思うし、これからはそういうふうに変わっていってほしいというふうに思いました。勝負さんね、本当に、お亡くなりになってめちゃくちゃね残念だなと思いますし、まあね、本当にびっくりですね。はい、ということで、以上、今日は5月13日、今14日になったかな、今日は力士さんの健康管理、それから体調のね、糖尿病等についての考えをお話ししました。それではね、じゃあね。